もう行き当たりばったりで。行き当たりばったりがいいんだよね。うん、そこはやっぱ面白いよね。ツアーの話からちょっとどんな感じなのかなという、うん、まああの赤い季節っていう映画があって、はい、ほんで達也君と俺と今井君でバンドの演奏シーン撮りたいっていうところから始まって、そんなことがきっかけだったんだね。そうよ、なんか花からあったような感じするもんねきっかけっちゅうか、やってみたらまあ面白かったなという。まあ何しろスケジュールがむっちゃくちゃなスケジュールで、まだ決まってないって、もうどこに行くのかもう全く何もかも分かんないだって明日何やるのかももう全部今日で変わっちゃうので、そういうところもなんか面白いかなと。もう行き当たりばったりで。行き当たりばったりがいいんだよね。うん、そこはやっぱ面白いよね。っつってずっとセッションしてるしな、スタジオ入ったら。おお、すごい、早い、かわいい、もうできない、早すぎだろ、なんこれ、これさっきのさ、もうこれでいいじゃん、これでいいじゃん、もう、これはどなたが書かれてるんですか、結構、もう全部自然発生的な、そういうジャムセッションしながら、歌詞とかはどうなるんですか、まあ、主に俺がもちろん歌を歌う曲があるので、やるんだけど、まあみんな勝手勝手に歌ってますから、みんなで歌おう GWF だから。そう、踊って撮るの、飛びながら撮った、踊るカメラマンっていう俺はイメージがずっと踊らないと。なんか予定されてる今年の予定みたいなのあるんですか？ないけど、俺には希望があって、俺フッサでライブやりたいな。それあれもね初日のはずだったんだけど、そう、自分の中にフッサのライブハウスのイメージっていうか、やったことあるとこあって汚いとこなんだけど、そこでなんかこう兵隊とか見に来てて、ワイワイガチャガチャやってるとこに俺たちがガキョーンとやったら、ヒューヒューみたいな。俺と達也君はファックスでやり取りをするんだけど、白いリンカーンでフッサのライブハウスに乗りつけてライブをやるっていう、リンカーンっていうのはあれね、白のキャデラックっすよ、ロールスロイス、あ、ロールスロイス、ロールスロイスファントムってやつがあるんだよ、棺桶みたいな。俺は運転手俺は運転してるから農業してと
ラーメジックのラーメン今かけたの？いや、かかってなかったんだけど、よくぞかけたね。もう映画どうでもいいもんね。映画がきっかけだったんですよね、それはね。きっかけは。でも映画がきっかけだとすると、その映画用のメンバーが集まってても、そんななんか、そういった本物のミュージシャンが出てるみたいなのの寄せ集めのバンドと思いきや、俺たちはもっと違う濃いような感じがしてますけどね。そのミッシェルだし、ブランキーだし、今井くんロストやってるし、そのなんつうの、あーなんかこう自分の持ってる感情や欲望が満たされる気持ちよさがその音の中にあるから、だからセッション長引くんじゃない？やんないとね。やんないとね。あの、世界中のアスポンサー、出てけないんですよ、みたいな。うん。あれ、倍にするんだよ。倍にする。今、二回り。みんなで歌ってる。うん。変な話。バラフルナニジン。そういう言葉を全部載せて、まあ、インストなんだけどインストじゃないんですよ、とかもある。セッションで長い間できる相手とそうじゃない相手っていうのがいて、今井君と千葉君とやりだすと早く曲にした方がいいんじゃないかっていうぐらいずっとやってるからね。なんかそれがあれ気持ちいいんだわ、その音が。3人の。なんだろうな、あれは。燃える。みんななんか、こう、意固地だから、やめないんだよね。先に やめたくない。うん、そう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 。そう。先にやめると、こう、負けた感がするんですかね。そういう感じではないんだけど、まあ、面白いからやってんだけど。あ、そうそう。うん、どこで、8月にやってた頃よりまた長くなってる。なってるね。時間が3日しかないのやばいですね、それはね、その稽古。大丈夫。大丈夫です。お、千葉さんがいますから。千葉くんが。え、俺がまとめるってこと？そう。また。お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。ノーミュージック、ノーライフ。ピース。ピース。今井くんがいないと調子いいね。嘘。ほんと嘘。結構気にすんだぞ、あいつ。ファックス送ろう、ファックス。ファックス。Tower Records.